トビアです。フミです。ワッキビです。今回東京大学駒場キャンパスやってきました、はい、ここでやる企画、共通テスト直前東大生の協定の失敗談を聞こうやっていきたいと思います。おー、まあ明日いよいよ共通テストですと。です、ね、お前らの学歴明日で決まるで。煽るなお前ね。みんな緊張してるんよ。まあそうね、うん、で、まあ、今回、はい、東大生がやらかした協定本番のミス、うん、失敗、うん、これを集めようと思います。おー、なるほどね。そうだから東大生も多分結構いろいろミスってると思うねんな、はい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 、でそれ聞くと、うん、受験生の一般ピーポーのお前らは特に安心できると思うから、うん、これ聞いてちゃんと自分もリラックスして明日行けよ、うんうん、言い方悪いなのね。まあ候補も筆の誤りじゃないですけどね。あ、そうそうそう、はい、その聞いて、まあ、ちょっと自分をね落ち着けましょうと。しっかり聞いていきます。皆さんチャンネル登録、高評価、概要欄、ツイッターとインスタも絶対お願いします。それでは聞いてみよう。わかって TV。 今回、はい、協定本番東大生の失敗談っていうのを集めてまして、うん、協定本番なんかしくじりとかあります？まあ、そもそも協定があんまり得意じゃなくて、あら、国語が本当に苦手 で、うん、で本番119点とかで、おー、理系で東大生の200分の119、茨城大学レベルや。共通リサーチってあるじゃないですか、はいはいはい、それ出したらだいぶ下の方の E 判定で3000人定員あったとしたら6000番目ぐらいです、はい、からの逆転。そうです、まあ、二次試験があるっていう自信が後押ししてくれたっていうのはあるんですけど、はい、なるほど。よく聞くのが、うん、国語しくった後英語リーディング集中できひんみたいなね、結構雑魚受験生の声が多いから。やめろお前お前。え、そうならへんかった？英語集中して読めた？答え合わせをしないっていうのが大事で、もう休み時間ね、解いたものは全部合ってるって思って解いて、うん、で119しか取れてへんのに全部合ってるって思ってた。いやいや、まあ、どんなつもり。そういうメンタルは大事だと思います。あ、なるほど、ね、協定本番の失敗談やらかしを聞こうという企画をやってまして、はい、なんかやらかしました？時計忘れました。おっ、ボンミスすぎるやろ。やめろお前。リアルにやばかった時間配分は。途中で気づいたので買って、あ、コンビニとかで、うん、はい、あ、なるほど、まあ、最悪買えばなんとかなるよと。ね、忘れたって気づいた時はどんな気持ちやった？終わった。でコンビニ売ってんだね、時計ってね。ね、協定の会場の周りの時計買い漁っとこうかな。うん、やめろお前、もう受験生からしたらマジ悪魔やでお前、本当に。他なんかやらかしました？うん、なんか2日目に、うん、途中から体調悪くなって、うん、帰ったら転がした。ちょっとあんまり言わない方がいい。まあ、途中から悪くなったんでしょ、はい、それしゃあない、しゃあないですね。それで結果はどんなもんだったんですか？777です。なんか泣いてる子とか。確かに、これいるわ。噛みまくり野郎。はいはいはい、ね、花粉症野郎とかね。花粉症野郎。そうそうそう、いるいる。いや、私もね、自分の時に、はい、うん、何年前やね。戦後。やめろお前、おい。42年前だ。42年前。緊張、ストレスがフルに高まって、はい、で最後英語終わった時に鼻血が出た。ちなみになんですけど、うん、今共通テスト前日なんですよ、この動画アップしてるのは、うん、受験生なんかアドバイスとかあります？はい、共通テスト本番、その自分の目標があって、で、はい、逆算して、はい、これバックキャストっていうの僕らの業界で言ってるんですけど、この辺からコツコツやっていくとここに間に合うっていうのを常に頭の中に、はい、だから試験明日やってる。逆算も何もない。まずそれは僕ぜひね、全員に言いたかった。あ、だから高一高二とかね、今からだったら健康管理第一とか。それだけなのね。熱が出たとかさ、あの自分のポテンシャル落ちるような状況になったらおまけですよ。出とるかもしれへんやん今。とりあえず健康にと、うん、そう、それしかない。明日なんでね、うん、軽いと学年は理科一類の1年です。もう喋り方めっちゃ多そう。やめろお前おい。東大生にもあるはず協定本番の失敗談っていうのを集めてまして、はいはい、あります？失敗談。去年僕受けたんですけど、あ、そうそう、現代文の第1問がルー・ゴルビジェっていう建築家の話で、はいはい、建築家か行きたかったんで、もともと話知ってたんですよ。おお、で価値格やと思って問題読まずに全部バーって解いて、途中になってから本当に知識取れてよかったんだろうかって不安になって、古文が頭に入ってきます。
成功法でいけよ。確かに。結果合ってたの。結果合ってたんだよ。知識でいける。いやすごい。強敵国語は読まずにいける。やめろお前。あと社会も理系なんで一科目でいいのに、はい、日本史も地理も勉強してたんで、うん、どっちやるか本番決めようと思ってたんです。で開いてから迷い始めて、うん、で日本史って決めるまで5分かかって。やば。いややばい。日本史なんてやった。76。いや。まあまあまあ理系やからええけど。理系だからね。じゃあその5分でバッて先に日本史決めといたら点数上がってた可能性あるやん。79でした多分。いやいや、もあるのね。悔やまれるやつが。こういう人もいるから、あ、俺真面目なんだね、意外にって思ってね。安心してもらえたらね、受験生はね。からの東大合格ですから。ねえ、ほんとよ。じゃあ、僕らのハプニングもね、発表しましょうか。はい。高田風美、うん。兄弟の2時なんやけど、これも2日間あるのよ。はいはい。で、1日目の夜、携帯落としました。どういうこと？いやいや、その電車の中で携帯落として、京都でさ、ホテルで1人で泊まってるから、もうパニックよね。いやいや、何も連絡取れんやん。連絡取れへんのよ。とりあえず公衆電話から、親に連絡して、うん、まあまあそんな携帯なんか何ぼでも買えばええわ、うん、いやでもあの時の親の言葉は、うん、マジでちょっとやばかったもんね。あれなかったらちょっとパニックってたもん。あ、救われたんだね。そうそうそう、ね、あ、ありがとうな、高速父親。やめろ京阪電車で結局見つかったんやけど、うん、京橋駅のところに取りに行って、うん、なんか特徴ありますみたいな、うん、待ち受けが京大のクスノキですって言って、うん、あ、これですねって言って、何を知っとんねん。受験生あるある。今回東大生の京手本番失敗談を聞こうという曲やってます。お姉さん何かあります？協定本番の失敗だ。私は1日目の国語で時間配分結構ミスって、あーなるほどね、四角4から解いてたんです。はい、漢文から。そこで結構時間を使ってしまって、うん、最後はその四角1で結構時間がなくなってしまって、うんうんうん、結果的に120点だった、うん、東大の文系でしょ、はい、200点中120、はい、絶望やん。やめろお前。漢文に何分かけちゃったの？30分。長っ。それ焦ったでしょ、漢文30分解いてるって。でもなんかやっぱ諦めきれなくて、あ、東大生のプライドが邪魔してるわ。リアルにどうすべきやったと思ってる？時間配分をあらかじめ決めといて、うん、それをまあ守って、うん、まあ、解けなくても諦めて次に進むってことがやっぱ大事だった。なるほど。そうだよね。看板20分までとかにして、はい、もう撤退すべきやったんや。はい、あ、いやこれができないよね、なかなかね。やっぱね、こういうプライド高い女の子はね、なかなか難しい。プライド高い設定すんの？プライド高いのお前じゃん、本当に。でもほんまに協定はマジプライドいらん、ね、ほんまに分からなかったらすぐ逃げろ、ね、うん、それが正解や。はい、じゃあ国って TV 出てくれた東大生、はい、ローリエバンナーちゃんです、ね、誰が覚えとんねん。やめろお前。おい、最悪。最低マジでこんな。ちょっと影薄いとは言われてない。協定本番の失敗談東大生に聞こうという企画やってまして、はい、なんか失敗談とかある？うん、あの数学の、うん、まあ、1A だったかな、うん、のマークシートでよくある1個ずれてた、うん、でもちゃんと意識してたんで、うん、おから平ぐらいまでで気づいて、うん、ちゃんとやり直せました。お、はい、まあ、失敗というか、まあ、ギリギリギリセーフ耐え、うん、おこれずれちゃうんよ ね、 ねこれ最後の30何番とか気づくよね。そうそうそう、うわーみたいな、慌てて慌てて、え、これどうしたらいいんだろう、これどうやって防ぐのこれ。いや、定期的に合ってるかチェックするしかないよな。まあそうです ね、 ね、いや俺も確かに定期的に合ってる。おちょっとポジズレ。いいね、ビーヤは。受験生リラックスしたんじゃん。リラックスした。じゃあ、京手本番の失敗談を今集めてて、はい、なんか思い当たるやつあります？地理の答え合わせを1日目にしちゃって、あら、え、もともとあまり我慢できない人なの。我慢汁出てもやめろ。友達と答え合わせをしちゃって、あら、あら、3問ぐらい答え合わせしたんですよ。お、全部違ってて、で、なんか気になっちゃったんで、まあ、答えを見たんですよ。おで、全部僕が間違ってた。その友達は満点だった。チリ満点。俺もライバルか。ね、いやいや、お前あげんな自分はね。チリが本当に終わっちゃって、なんか止まんなくて結局全部答え合わせ。いや、止めろよそこで。これね、カッパエビセンと一緒で、うん、やりだしたら止まらへんのよ。いや、確かに。いや、止まらない、止まらないやつね。じゃあ受験生に一応メッセージもらっとくな。そうね、我慢できなかったら自己採してもいいと。いやいや、ダメやねそれさせたら。まあ、あ、でも諸説あって気になりすぎてみたいなパターンもあるはあるよね。そうなの？まあ、基本はし、あの、見ん方がいいよね。そうですね。基本見ん方がいい。はい。今、協定本番のハプニングを聞いてるんですけど、はい。なんかありますか？当日の話なんですけど、はいはいはい。隣に座ってる人が、ちょっと気になったりっていうのは、うん。え？お、恋の始まり？どういう意味の気になるよ、ね、うん。当日ってこともあって、自分が緊張してたっていうのもあって、おいおいおい、周りが溶けてるのか。どうなのかってすごい。髪めくるの早いやつがおるよな。そうなんです。あ、そういうこと。当日も結構
髪ペラペラペラって分からんすぎて飛ばしてるだけかもしれない周り賢そうに見えた東大生でも見えました。あ、見えたんだ、俺雑魚しかおらんわ、はい、でも東大生も圧にやられてまうってことは、うん、凡人の君らも絶対圧にやられちゃうね。やられると思うよ本当に。だから俺は塾の先生に、はいはい、なんかあの周り全部ジャガイモだと思えって言われたの。あ、ジャガイモ、全員ジャガイモだと思って。あ、まあまあまあ、はい、いろいろね、かぼちゃとかね、かぼちゃでもいいし別にね、みかんでもいいんだけど、みかんでもいいし、リンゴでもいいしね、ビーヤマと思えばいいよね。おい、誰が雑魚やお前、全員ビーヤマやと思えばそれは雑魚や、余裕で試験いける。やめろお前、おい、ビーヤマには負ける気せんもん。分かったね、全員やめろお前、言われる。やめろお前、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 濡れようお前、何の話や。まあ、いよいよ明日が共通テストということで、まあ、分かって視聴者のお前らにもアドバイスしたろうか。お、大丈夫やみんな、共通テスト失敗しても全然 OK、うん、俺が街で会ったら笑い飛ばしたるわ、えぐらいやないか。なあ、バカ野郎お前、みんなお今日はバカ野郎ね。ちょっとね、まあ、踏み台ネタは励ましてやりたかったと思って、こいつね、もう不器用な男なんでね、本当にね、許し合いあげてね、みんなね。まあまあまあ、リラックスしていけよ。ね、そう、今日ってリラックスしてください、皆さんね。はい、所詮共通テスト。やめろ、お前、ほんとね。通過点や。バカだろ、OK。まあそうね、それが思って、まあ、気負いせず、皆さん、明日は頑張ってくれよ。チャンネル登録、高評価、概要欄、Twitter と Instagram も絶対お願いします。じゃあ、今日の辺で、バイ。高学歴になって、また会おう。バカだれ。